全国の中学受験生の皆さん、こんにちは。中学受験専門プロ個別指導塾の塾長の飯塚です。今日は7月11日水曜日なんで、過去問の特集の日ですね。もうね、今日大変ですね。東京地方めちゃくちゃ暑くて俺ぶっ倒れそうです、はっきり言うと今日はもう昼間ね、東京駅の方にちょっと行ってきたんですけどね、もう暑かったっすね今日は。ずっと お茶飲んでました今日は今日はね、じゃあ水曜日なんで、過去問特集の日ですね。まあ、皆さんどうでしょう、過去問の方は順調に進んでますでしょうか。まあ、もうすぐね1学期終わっちゃいますんでね、まだね、普通の子は手つけてないでしょうね、過去問ね。でもね、ノアの塾生はもう結構やってますよ、みんな過去問。第一志望の学校はもう5、6年分終わってるかな。終わってると言っても、まあ、まあ、一通りみんなといて、まあ、授業で解説したという段階かな。まだ第二志望とかはね、やってない子がほとんどですけど、まあ、第一志望校は、まあ、一通り過去問をみんな終えたかなという段階です。でね、まあ、これからね、ノアの生徒はまあ2週目に過去問をこの夏入っていくんですけれども、まあ、ノアの子ばっかりじゃないと思うんでね、これ見てくれてるのはね、まあ、過去問をやる際にね、やっぱり起こり得るのがケアレスミスというところなんだよね。このケアレスミスの防ぎ方をね、ちょっとね、お話していこうかなと思います。まあ、入試はね、合格のボーダーライン上っていうのがね、まあ、400点満点で、そうだな、270点がボーダーだとすると、この270点のボーダーのところにね、まあ、その前後の5点ずつぐらいかな、265点から275点ぐらいまでのところ、そこにね、ものすごい受験生の数って、ひしめき合うんですよ。だからまあ補欠合格とかね、する子もいるかなと思うんだけれども、そこのね、1点、2点ってね、単なる1点、2点とわけが違うんですよね。もうめちゃくちゃ重要な1点、2点なわけです。うん、だからね、このケアレスミスを防いで、とにかく1点をしっかり取りに行くというね、そういう気構えというか根性というかね、そういう人 が、まあ、最後受験に勝ちきれるという子なんですよ。だからね、やっぱりもう終了のね、鐘が鳴るまで、諦めずどこにミスがあるかなってね、まあ、本気でこうに探していける子、そのね、まあ根性はね、めちゃくちゃ重要なんですよ。でね、まあ、なかなかね、とはいえ、普段過去問今の段階でね、そこまでこうに気合い入れてやっていける子もなかなかいないかなと思うんだけれども、だからこそケアレスミスって起こるわけですよね。うん、で、過去問やってる時にね、まあ、おすすめとしてはね、その時の精神状態なんかちょっと余白に書いておくとすごくいいかなと思います。例えばね、今日は集中して今問題に取り組んでますとかね、結構ね、体調不良で、なんかあんまり今日は集中できていないっていう風な状態のことをちょっとメモしといたりするとね、その時の精神状態っていうのが分かったりするんでね、まあそれにしとくと面白いかなと。あとはね、間違いをのプロセスだよね、そこのところが何が原因で間違えてるのかなと。計算ミスっていうのはまあ結構多いのかなと思うんだけどね、そもそもね、問題の読み間違いなんかあったりするわけ。もうすごく単純に国語で2つ選択しなきゃいけないもので1個しか選ばなかったとかね、誤ってるものを選びなさいでね、正解を選んじゃったとかね、そういうことってね、結構あるよね。で、そこのところでやっぱり3点、4点落としてたらね、受かるものも受からなくなっちゃうんで、まあ、どういうプロセスで間違えちゃったかというふうなところも、まあ、チェックしといてほしいなと。で、そういうミスが400点満点中何点あったのかなと。で、それをやっぱり減らしていくというふうに、まあ、目に見えるような形でね、積み上げていってほしいなと思います。まあ、過去問ね、やるときにね、まあ、常に常に緊張感を持って、解いていくようにしましょうということですね。じゃあね、今日ワンポイントレッスンのじゃない Q&A ですね、メールいただいてるんでね、お答えしていきますね。ですね、お名前をね、M さんとしておきますね、下の名前でね。
女の子なんですね。今小学6年生の母親ですということで、もう小さい時からね、大手の塾の方に通ってるわけですね。で、志望校が決まらないというふうな、志望校は決まらないんですけども、何かおすすめの学校ありますかっていうことと、どうやったら志望校が決まるでしょうというお悩みなんですよね。そういうメールをいただきました。まずね、どこに住んでるかちょっとわからないんで、どこの学校がいいですよっていうのもちょっと言いにくいんですけれども、なぜ志望校が決まらないか。難しいね、その答えね。僕の経験上ね、志望校の決まらない人ってね、大体このパターンかなと思うんだけど、本当はね、決まってるんですよ、志望校。ありますよね、実は。どうですか？あるんだよ、本当は。あるんだけど、今自分の点数からはそこに行けないなと思ってるから、本当の第一志望なんだけれども、第一志望って言えないわけ。だから、志望校が決まらないんですよ。自分の点数から見て行ける学校の中で探してるからないなと思っちゃってるんだろうな。でもね、やっぱりね、第一志望ってね、本当に行きたい学校をね、宣言して目指していかないと成長しません。実際だってさ、受験勉強って1年最低みんなやると思うんだけど、かなり長丁場じゃないですか。で、いい時もあれば悪い時もあるよね。で、悪い時の方が多いかなと思うんだけれども、結構受験勉強ってめちゃくちゃ苦しいじゃないですか。で、やっぱりね、そういう苦しい時に、ここに下自分が向いちゃったような時にね、ここにもうダメかなって。行きたい学校、そこのね、憧れがね、強ければ強いほど、頑張っていけるんですよ。ですんで、志望校では当然決めなきゃいけないし、おそらく自分の点数の中で決めちゃってるところがあるから、本当にね、ある程度、点数抜きにして行きたい学校ってどこだろうと、そういうふうに決めていけばね、意外とあっさり決まるんじゃないかなと。で、そういう学校をぜひ見に行ってみてほしいなと思いますんで、そういうふうにちょっとしてちょっと決めてみてください。なかなかまだ決まんないようだったら言ってきてください。ということです。じゃあワンポイントレッスンね、今日はね、取捨選択っていうね、四字熟語です。良いものと必要なものは選び、悪いものと不必要なものは捨てるということ。取捨選択、これね、受験生にとって一番大事なことだよね。取捨選択していくっていうことがね、過去問やるとね、志望校の取捨選択が見えてきますっていうことだね。過去問見ると、もう本当にね、5、6年分見ていくと、もうしっかり傾向現れてますから、いい学校ほど取りたい生徒っていうのはね、決まってるんですよ。だからね、もう傾向と対策、難関校ほどはっきり出てますんでね、自分の第一志望校の過去問しっかり見てみてください。ということです。じゃあ、この後塾行く人、頑張ってください。さよなら。